にゃんにゃん、こんにちは。今日風強いね。にゃんにゃん。こんにちは。あ、なんか、すごいいい場所にいるね。ここにゃんにゃんのお気に入りの場所ですか？みきちゃん。眠そう。眠そうですね。眠たそうですね。なんか、こっち見てる。わ、なんか風が強い。風強い。あ、見ちゃうかな。見ちゃいますか？みきちゃん。あ、かわいい。こんにちは、みきちゃん。こんにちは。行っちゃいますか？わ、すごい風。すごい風吹いてきたね。すごい風吹いてきたね。あ、なんか、そこの中入る？おう、にゃんにゃん。あ、ここ、全然風強くないね。いいとこだね。うん。こんにちは。お元気ですか？あ、なんか、ねえ、いいとこやね、猫ちゃん。うん。のんびりする。ねえ。のんびりしよう。またね。またねーって。うん。